はい、こんにちは。5月3日2017年のビデオダイアリーです。今日も私の好きなスポット行徳野鳥公園から発信しています。毎回ですね、私はコミュニケーションのトレーナーしてますので、一つだけ有用なるコミュニケーションのポイントをお伝えしています。10分以内にまとめてますので、どうかお付き合いください。今日は JPA ことジャパンプレゼンテーションアソシエーションの理事長としてお伝えいたします。5月に入りましてですね、なかなか良い気候になってきました。今日は半袖です。ジャケットじゃなくてですね、背広、もちろん背広じゃなくて、こんなラフな格好で失礼いたします。今日はですね、一つ重要ポイント、コミュニケーションの重要ポイントをお話ししたいと思います。今はですね、 SNS がそうですけれども、インターネット全盛期です。何か意思をお伝えしようとしたとき、まあかつてはですね、メールがなかったですから、レター、ファックス、まあそういったものを使ってましたけれども、今はですね、メールでの更新が主流になってきたと思います。メールですね。まあその他に何があるかといえば、まあ何か書いてですね、送るものというものでは代表的なものがメールですね。メール、次にですね、まあ DM なんかありますね。ダイレクトメール、あるいは手紙、なんか書いてですね送る方法があります。代表はメールですね。次にですね、何か人を説得しようとしたときに、まあ重要なツールとしてですね、電話がありますね。電話は肉声で伝えますから、紙で伝えるものに比べてはですね、やっぱり説得力があると思います。人の大脳だけじゃなくてですね、心、相手の心をつかむことができると思います。そしてですね、まあ、今日お話ししたいのは、直接会ってですね、フェイス・トゥ・フェイスで話をするということです。今はですね、 SNS の全盛期、フェイス・トゥ・フェイスでですね話をするということがものすごくですね、この、まあ、若者もですね、まあ熟年も老人もですよ、フェイス・トゥ・フェイスで度胸を決めて話すということをすごく避けるようになってきてます。まあ、世の中が希薄になってきているということでしょうね。はい、まあ最たるものが営業ですが、私は20年間、まあ、営業の世界にいました。営業マンからですね、営業マンを皮切りに、マーケティング部長とかですね、事業部長とかやってきたわけですけれども、まあ、最終的にはアジア、パシフィック、オセアニア地区、あるいはアフリカなんかもこう統括するですね、リージョナルな統括ダイレクターになりましたから、まあいろんな人、国内はもとよりいろんな国の人たちと交信してきました。まあ、その中で悟ったことがあります。結論申しましょう。紙に書いたものは、紙に書いたものでは人は説得できませんよってことです。要はフェイス・トゥ・フェイスで相手の心をつかむしかない。相手の心にビビッとくるですね、プレゼンができるかどうかなんですよ。はい、
それではですね、まあ私の経験的に申し上げますけれども、 DM や E メールではどれくらい伝わるのか、次にですね電話でですねそれに乗っけて電話で話せばプラスどれくらいになるのか、最も重要なのはフェイス2フェイスで交渉するわけですけれども、そのネゴがどれくらいのウェイトを占めるのか申し上げます。書き物だけで送ったのではパーフェクトを 100% としますよ。驚くなかれ。まあ世の中のいろんな資料を見てもですね、私の体験的なものから類推してもですね 10% しか伝わりませんよってことですよ。だいたい DM でですねダイレクトメールを送ってそれに反応があるのは 10% 以下と言われてます。今の時代は 5% とかも言う人もいますね。要は書き物で送っただけでは 10% 以下しか人は動いてくれませんよってことなんですよ。書き物では、まあ、10% としましょう。 10% ね。書き物で伝えた後ですね電話を取ってですね直接お話しする、レター読んでいただきましたか、メールはお読みいただけましたですか、ファックスはお読みいただきましたか、電話でかぶせます。そうするとですね、まあ、あの世の中のいろんなデータを見てもですね、私の経験的に類推してもですねプラス 30%、 要は DM 書いたものと電話でも電話で載せてもですねトータル 40%、 10人のうち4人しか納得してくれないと。まあ こちらのですね提案に対して動いてくれるのは4割。じゃあ残りの60って何ですかということになりますが、やはり人を動かすにはですねフェイス2フェイスでネゴをしなくちゃダメだということですよ。ネゴシエーション、交渉力なんですよね。交渉力なんですよ。要は勝負を決するのは、歴史的に見てもですね、まあ、私の好きな坂本龍馬、明治維新にまで続いてたわけですけども、坂本龍馬だってですね西郷さんに会い、長州の要人に会い、江戸幕閣の勝海舟に会い、結局はですねレターじゃダメなんですよ。直接顔と顔を合わせて心で対話しないことには人は動かない。時代を超えてそうなってるということなんですよ。ですから結論申し上げます。皆様はいかに綺麗なことを書いて、いかにブリリアントに美しく見せる資料を用意して書き物で送ったって人は 10% も 10% の人も動かせないということです。まあそれに肉声の電話を載せれば4割、残りの6割は結局はフェイス2フェイスのネゴにあるということなんですよ。人を説得するのは紙ではダメだということです。ましては電波で飛ばす SNS なんて、ほんのオレンジエイドってのは飲み物ですけれども、インフォメーションエイドにしかならないということ。皆さんこれ SNS 全盛期、インターネット全盛期、 E メール全盛期ですけれども、はっきり言ってあんなものは相手にしない方がいいです。私は思いっきり使ってますけれども、アンダー 10%、 残りの9割はですね結局は対話、
電話で3割乗っけて、直接メゴして、100% に持っていくということなんです。はい、10分来ました。今日はですね、コミュニケーションの基本は、フェイス2フェイスで対話し、心と心で話し合うしかないですよということでした。はい、今日は JPA の理事長としてですね、コミュニケーションのキーポイントをお話ししました。どうもありがとうございました。さようなら。さようなら。シェイシェイ。